戦い、幾多の海賊たちが自らの旗を掲げグランドラインにひしめき合っていた。時は今、大海賊時代。この帽子をお前に預ける。きっと返しに来い。立派な海賊になってな。期待してるわ。あなたも何か食べてく？村の恥じゃ。俺は海賊王になる。俺も海へ出るぞ。待ってろよエース、すぐに追いつくぞ。じゃあ俺行くからよ。とうとう行っちゃいましたね村長。村の恥じゃ、海賊になろうなんぞ。出たか近海の主、相手が悪かったな。10年鍛えた俺の技を見ろ。ゴムゴムのピストル。まずは仲間集めだ。10人は欲しいな。そして海賊旗。よっしゃ、行くぞ。俺は海賊王になる男だ。誰だお前ら。腹減っちゃった。お前
相手はこっちだ。こんにちは。俺はルビー。海賊王に。トミト、名声。無理無理無理、絶対無理。海賊王になるって考えたこともなかったです。僕にもやれるでしょうか。海軍に入ってアルビナ様。いや、クオミ、誰を捕まえるんだって。お前の相手はこっちだ。私に口答えしようってのかい？私に口答えしようってのかい？
海賊狩りのゾロじゃなさゾロ。この海で一番。それはもちろん。誰だこのごっついおばさん。いや、海賊王になるって俺が決めたんだから、そのために戦って死ぬなら別にいい。一番なんだい、一番いかついクソバカ。お前の相手はこっちだ。海賊狩りのなんとかってどんなやつなんだ。ゾロのことですか。うん、いいや、とんでもない。あいつは魔獣のような恐ろしいやつですよ。